おお、なんか面白いこのアングル。世界が下がっていく。端的に言うと、ありがとうございます。バス飛びます。ありがとうございます。Say hi, Luva. Say Arena. Hi. Hi. Oh. バス左に曲がります。え、こっちじゃないの？なるほどか。植物園になってる。動物園どこ？まだまだ。動物あっち？わかんない。やば。ありがとうございます。 Just enjoy the plants. ありがとうございます。全部。山部。え？全部 look like a thing to me. バス左に曲がります。あれだよ。そう、そっちの方じゃない。やべえやつじゃない。You should have go the other way. But doesn't matter. Just enjoy your ride, Arena. あ、なんか気持ちいい。でしょ？あれだよ。怒ってた方じゃない方だ。普通の方の方。You should have not gone down here. バス通ります。I told you. Enjoy. それは怒ってる方の方でしょ。じゃなくてありがとうございます。Are we going to the forest? Kind 行 of. きたい？バス通ります。 No, I don't want to. ああ、化け物もね。おい、あんなのが本当にいたら怪物じゃん。怖すぎでしょ。そこ。Are you going to sleep again? 島。島じゃないよ。気持ちいいよ。でしょうね。気持ちいいな。I wish that I could come with us, but I guess it's too heavy for this. What? 言っただけ。バッテリーが切れたら。If that I can, the bus will say, "Oh, too many." とか。これ早いんだけどさ、これがゆっくりやとさ、無理って落ちてきそう。無理紙になる。いや、無理バスになる。無理バスになる。妖怪無理まもなバくお花畑到着です。じゃあ、おお、花畑すげえ。ス。すげえ。お花畑だ。きれい。植物園か。そうなの。お、到着しました。花畑きれい。おお。こちらお花畑到着です。降りられるお客様いらっしゃいますでしょうか。はい、少々お待ちください。降りる？降りる。降りる？